はい、どうもポンポンです。今日は大阪の西成にやってきております。最近寒くなってきたから一人飲みが続くのも心細いので、今日は二人飲みしたいと思います。今日のゲストは2ヶ月ぶりのあの人。お待たせ。めっちゃ髪色明るくなった。そうやね、いい感じ。2ヶ月ぶりやけど何してた？2ヶ月間寝て仕事して寝て、いやほぼほぼ寝てるやん。はい、というわけで今日のゲストは東京出身のリカちゃんです。前に大阪の難波で2軒はしごで撮影したことがあるんですけど、今日はちょっと昼飲み、初昼飲み、おー初昼飲みということでちょっと連れていくわ。まずじゃあいつも撮影許可を先に取るんだけど、こっちが取ろうかな。じゃあないけど大丈夫。見てきます。今の心境どうでしょうか？緊張してます。もじもじしてる。じゃあお願いします。どんな感じだった？こちらの方なら大丈夫ですと。あ、お優しい。こちらがホルモンですか？と大根炊き。これマグロ粉だ。じゃあ2個大根炊きかホルモンどっちがいい？うわ。ホルモンかな。ホルモンかな。これが人気の5品なんですね。あ、やっぱりあれやな、ナンバーワンを選んでたな今。定番。一緒一緒。はい、今日は岩田屋酒店さんの人気ランキングトップ2をまず注文しました。グロースキミ320円、ちょっと追いかけてもらっていい？マグロのすき身って食べたことある？ないです。あのお刺身の薄いのは使わなくて、薄いのどういうこと？いつもいかんせんマグロ薄いこのぶつ切りタイプ。あ、そういう意味。マグロのすき身は骨に近い部分で、めっちゃ旨味があるんで。美味しいな。
はどこか飲みにとか行った？ワンとか。ワン。え、ワン。チェーン店のワンってひらがなでワン。あ、ワンです。あ、分からへんかも。東京にしかないんじゃん。立ち飲み屋さんとかは行ったことはある？行ったこともない。あ、じゃあ立ち飲み屋さんも初だった、うん、初がいっぱい。初、今日初ばっかり。今日来てるのが西成だけど、西成は本当にお酒も料理も安くて美味しいお店がめちゃ多くて。へー、わー、美味しそう。うん、うん、どう、煮込まれてる？柔らかい。へー、めっちゃ柔らかい。あ、また食べてる。最高。うん。ニコがカメラ担当です。次は上手に撮れるかな。しっかりと煮込まれてますね。震えとる。末端冷え性でちょっと震えちゃう。あ、もう香りだけでお酒がいけるようなね、カメラの猫は苦笑いです。これも美味しいけど、この味付けめっちゃ美味しい。この出汁でご飯がいけそうな。あー、そら人気ナンバーワンやば。フライはあれなんですか、やってる人？あ、水曜日だけ。へー、チューズデーやけど、フライデーもらおう。あ、そういうことじゃないですね。イワシ美味しい。じゃあ、2個イワシ。うち、マグロにしよう。これはおいくらになるんですか？これ、1本100円です。あ、1本どれでも100円ですか？そうです。うわ、100均ですね。100均です。あ、野菜もつけてくださるんですね。はい。はい、どうぞ。ありがとうございます。かけるの上手。さすがやね。ソースのかけ方が胡椒かけてるかのような振る感じで。まあ、食べたら一緒やからな。うん。うん。みんな大きい。引き締まったマグロ、相当泳いできた。はい、身がぎっしりね。あ、マグロもそうだったけど、ほんとだ、うん、いい音してる。サクサクやな。最高最高。よう泳いできたんやと思うで。ホルモン煮の出汁は飲み物って知ってた？え、知らなかった。飲み物やねんで。やばいですね、これは。大阪ではこれが普通やねん。あ、知ってた？関東とは違うかな。学習しました、うん。完食です。本日は大阪西成にある岩田屋酒店さんに行ってきました。初一人撮影許可、初昼立ち飲み、どうでしたか？もう最高です。気分がめっちゃ良くなる。ああ。やばい、発言がやばい。それでは今日もご視聴いただきましてありがとうございました。岩田屋酒店さん行ってみたいと思ってくださった方はグッドボタン、チャンネル登録、コメントいただけると嬉しいです。よろしくお願いします。せーの。
グッドボタン。グッドボタン。グッドボタン。グッドやからな。そう、チャンネル登録ポチッと。グッドボタン、チャンネル登録。チャンネル登録。迷わんといて。そのまま押して。